不正にもあります。はい、こんにちは。今回は王者同士の戦いで好勝負になるはずが一方的になった試合を紹介いたします。テリー・ノリスは8ヶ月前にジュリアン・ジャクソンの持つ世界王座に挑戦し KO 負けを喫しましたが、今度は野獣ジョン・ムガビの持つ WBC 世界スーパーウェルター級王座に挑戦しました。ジョン・ムガビはハグナーに負けるまで25戦全勝全 KO でした。一方ノリスは24勝3敗と戦績は平凡ですが、スピードとパンチ力は抜群で戦績以上に強いボクサーです。試合はノリスが野獣のパンチを外して強烈な左フックをヒットさせ、その後連打でダウンを奪いました。野獣ムガビは起き上がりましたが、ダメージが深く、ノリスのパンチに反応できず、追撃を受け、最後は右ストレートを被弾し、沈んでしまいました。2014年4月に WBC 世界ライトフライ級王座を奪取した井上尚弥選手は、ライトフライ級では体重がきついため2階級上のスーパーフライ級に階級を上げようとしていたのですが、当時スーパーフライ級には絶対王者のオマル・ナルバエスが安定政権を築いておりました。王者ナルバエスは鉄壁の防御を武器に世界王座を11度防衛している安定王者で、 WBO 世界フライ級王座と合わせて合計27度も世界王座を防衛しており、経験豊富な絶対王者との対戦はプロキャリア7戦の井上選手では時期尚早で、周りからは無謀だと言われていました。しかし井上選手は王者ナルバエフとの対戦に意欲を燃やし、2014年12月両雄が相まみえました。初回不利と言われた井上選手のパンチの破壊力は想像以上で、王者ナルバエフはパンチが当たるたびに衝撃を受け、開始から30秒足らずで絶対王者がダウンを喫しました。プロアマ通じて150戦ダウン経験のなかった王者でしたが、起き上がってすぐにかするような左フックで再度ダウンを奪われました。本当に新旧交代とこういうことを言うんですね。これね、やってほしいですね。ナルバエスもう今手出せないんですよ。出したらあと井上に打たれるから。続く第2ラウンド、王者が試合を組み立てようと前に出た瞬間、井上選手得意の左フックが待ち構え、この試合3度目のダウンを喫しました。3度ダウンを奪った井上選手ですが、攻撃が雑にならず、左ジャブをしっかり放ち、コンビネーションパンチを上下に散らし、最後は左ボディーブローでとどめを刺しました。
Julian Jackson. Jackson. 角刈りで武骨な風貌のジュリアン・ジャクソンは凄まじいパンチ力で衝撃的な KO を量産する反面、防御面に甘さがあり顎が弱いという特徴を持っております。中間距離より少し近い位置からのフックに強烈な破壊力を持ち、被弾した相手は失神したり棒が倒れるようにダウンするシーンを生み出しました。倒しやジュリアン・ジャクソンの持つ WBC 世界ミドル級王座に挑戦したのが、これまた倒し屋のジェラルド・マクラレンでした。ジェラルド・マクラレンは殿堂入りのトレーナーエマニュエル・スチュワードの下でトレーニングをし、アマチュアでも傑出した実績を残し、プロ入り後デビューから10連続 KO とハードパンチャーぶりを見せつけました。初回からマクラレンは王者ジャクソンを恐れず攻撃をし、ジャクソンが受け身に回るシーンが多くなり、迎えた第5ラウンドにマクラレンの強打が爆発しました。WBC 世界ミドル級王者となったマクラレンは3度目の防衛戦で再びジャクソンと相まみえました。マイケル・スピンクス、ラリー・ホーム。48戦全勝 34KO の IBF 世界ヘビー級王者ラリー・ホームズはマイケル・スピンクスと戦いました。マイケル・スピンクスはライトヘビー級で統一世界王者となり、ヘビー級に上げてきたのですが、この時27戦全勝19KO の戦績を誇っておりました。これまで何度かライトヘビー級王者がヘビー級王者に挑戦しましたが、誰一人としてヘビー級の牙城を崩せなかったことと、ホームズが48戦全勝と当時無敵を誇っていたので、試合前の予想ではホームズが圧倒的に有利とされておりました。しかし、マイケル・スピンクスは、ホームズの左ジャブをかいくぐり、たびたび得意の右パンチをヒットさせ、7年以上世界王座に君臨しているホームズが、大苦戦を強いられました。And new IBF Heavyweight Champion of the World, Michael.ラリー・ホームズを破ったマイケル・スピンクスは、当時人類最強と恐れられていたマイク・タイソンと戦う羽目になりました。マイク・タイソンは34戦全勝 30KO の戦績で、統一世界ヘビー級王者としてだけでなく、全格闘家の中で最強と誰もが認める存在でした。全勝のマイケル・スピンクスはひょっとするとタイソンに勝つかもしれないと期待されましたが、試合前から怯えた表情のスピンクスはタイソンの圧倒的パワーの前、簡単に粉砕されました。